パピール乗り越え1号下田駅の到着です。ご乗車にはパピール専用のグリーン指定席特急券が必要です。ご乗車の際、指定席特急券をお持ちでない方はご乗車できません。ご注意ください。ドアが閉まります。ご注意ください。